こんにちは、糖尿病内科医の山村壮です。今回は血糖コントロール目標について考えていきましょう。糖尿病の血糖コントロールは血糖値ではなく HbA1c、 ヘモグロビン A1c で目標設定をしていきます。なぜ血糖値でないかというと、血糖値は食事によって1日のうちでも変動します。診察室に来られ、採血のタイミングで血糖値は変動するため、診察日ごと、また午前中なのか午後なのか、その日の診察のタイミングによって血糖値が変動して、一定した指標とは扱いにくいのです。そこで血糖値の 1,2 ヶ月の平均を反映する指標、ヘモグロビン A1c が用いられます。他にも血糖値の2週間から4週間の変動を反映するグリコアルブミン、また血糖値の数日間の変動を反映する1号 AG などもありますが、一般的にはヘモグロビン A1c による血糖コントロール目標を設定します。ヘモグロビン A1c が 7.0 未満、これが血糖コントロールの目標です。どういう目標かというと、合併症を予防するための目標として設定しています。ただし治療期間や年齢、他の障害があったり低血糖の危険性があるなどによって、その人それぞれの血糖コントロール目標が設定されることがあります。一般的には 7.0% 未満で結構ですが、個人個人、患者さんごとに合わせた血糖コントロール目標を設定していきましょう。